当然のように来るよ。これで終わった。ダムは。ゲーム終了のお知らせです、これで。アジールのフラッシュがダウンして、もうミッドの主導権がずっと取れないです。アジールがやんなきゃいけないことがもうずっと取れないんで。ウーコンがこういう動きを続けたかったはずなのに、アジールがいないから、できない。ディバインサンダラーができれば、セジュアニにずっと勝つんだよね、ウーコンが。で、低レベルもセジュアニ弱いから、して生きてーっつってなってた。ウィンレーンウィンゲームになっちゃってる、こんなチームじゃなかったのにね。ああいうプレーを逆に仕掛けるのがジェンジーだったんですけど。だからミッドガンクできるのね、なるほどとか言ってるのがジェンジーだったんですよ。ダムワンからしたらなんで負けてんのかようわからんっていう状態ですよ、ね、ここのコントロールワード破壊されたのジェンジーが良くない、ドラゴン取ってんのに。え、これ なんでいや、ボットを出す代わりにジェンジーはリフトヘラルドを取るっていうローテーションをしてるのに、リフトヘラルドが取れてないことがマジで問題ない。リフトヘラルドはもう諦めてんだよね、ダムワンは。無理だってなってん。 MF がなぜかミッド主導権取られ、ああ、イオネとユーミのミシックでリコールしたんだ。最悪だな、このリコール。ヨネとユーミのアイテムバイでリコールしたがゆえに、ポジションの有利とローテーションの有利がなくなり、でミッドのここのコントロールワードが壊せないから、画面に映ってないけど、この後の動きが問題で、あと見えてないけど、これ多分ルシアンがここにいるんだよね。だからヨネが戦いに行ってんだよね、ルシアンに。そのせいでここが浮いちゃったってやつ。これ本当はユーミがここについてなきゃいけないんだよね。だけどコントロールワードがあるからルシアンがめっちゃ強気にポジションが取れるんだよ。最悪だな、ジェンジ。マクロマジ最悪だ。ダムアンからしたら何やってんのこいつらっていう領域だと思う。なんでこいつらリフトヘラルド取るためにローテーションしたのにヘラルド触ってねえの？クエスチョンクエスチョンクエスチョン。しかもヘラルドに向かうためのミッドの主導権と、トップの主導権はないけど、ミッドの主導権とミッドからトップにかけてのルートのワードあるから、もういけんじゃんっつって、ダムワンが言って案の定取れたって。最悪だな、ジンジーマジで良くない。ドグダムが置いたこのコントロールワードで、ヘラルドへの道ができてんで、ミッドの主導権があるじゃん、ダムワンが。で、ヨネとユーミがリコールしちゃってるから、ミッドの主導権も取れないんで、ジェンジ。で、ヨネとユーミが慌てて戻ってくるわけよ。探してるよね、ヨネとユーミ。キャニオンからしたら、ミッドのルーラーがセーフティーにプレイしてるから、ミッドの MF が、ミッドの主導権が取れるじゃん。アジールとルシアンでさ、ウェーブプッシュ早いじゃん。で、ヨネがそこに参加してきたらハラスができるじゃん。だからこれ触って、一回おびき寄せてリセットすれば、ミッドの主導権が取れるって判断して触る。で、一回これもうリセットする気満々で、で、ミッドの主導権が、これミニオン残ってるから、ダムワンの方があるじゃん。で、ルートもダムワンの方があるじゃん。本当はこれルシアンここに行けないんですけど、ここにあるから、入れる。ここに。右側の戦闘が大事だった。カメラが右側の戦闘映してないのはよくない。ジェンジーマジでよくない。右側のアクションを映してくんない。右側のルシアンを映してほしい。これルシアンを映しといて。頼む。あ、映ってる映ってる映ってる。これルシアンを咎められないんだよね、ヨネが。見えないから。アジールがちゃんとミッドにスライドするんだよ。ドラン君とは違うんだよ、ドラン君とは。見てください。これでミッドに追い込み量をかけたら相手が
上がるしかないんですよ。戦えるっすよ、サガンナが。あんた、アジールがカバーするんすよ。ドラン、これやぞ。個人技が上手けりゃこうなるんだな、ロルって。俺はマクロゲームだーって言われてたけど、個人技が高いとこうなるんだ。逆にこの状態でここまで戦えてるジェンジーが化け物っちゃ化け物なんだよ。ディヴァインサンダラーができてるからウーコンが殴り勝てるはずなのに、政治は2に全然勝てない。おかしいってなってる。キャニオン、ディヴァインサンダラーできてるから勝てるはずなのにっつって、アメトラ負けるんだけど。ユーミが乗ってるからダメトレ勝てないんですよ。ユーミが乗ってなきゃ勝てるんですよ。ユーミが乗ってるから勝てないんですよね。ドクダム覚醒してるけど、チョビーが上手すぎるんだって。ほんとうわ、長弾がドクダムに当たっちゃったんだ。ここ何のダメージでドクダム体力削れたんだと思ったら、 MF の長弾ヒットしたんだ。これダメだ、やっぱユーミが。照明か、照明か、プレイメーカー。僕でもめっちゃいい反応なんだよな。あ、パス。いや、やっぱ長弾だな。ここでミッドにヨネが映ってて、ヨネが来てて、やばすぎだろそれ。バブルで打ち上がってたやん。ナミのバブルで打ち上がってたやん。あそこにバブル当てるナミも気違いだけど、まあファンからしたらユミバンしとけやって思うだろうね。まあでもダウンからしたらユミバンしないでも勝てるって踏んだからバンしなかったんだよ、多分選手と話し合って。だからそれはファンが監督を怒ることじゃないと思う。絶対チームで話し合った上でユーミを開けてユーミの弱点をつこうってやってることなんで、このゲーム1は別にユーミを取らせたことでケインを使ってのゲーム展開っていうのをちゃんとやったから、あれはめっちゃなんか参考になるというか。ただこのゲーム2に関してはちょっと良くないよね。ユーミいて、ウーコンが先手を取りたい
で、ナミが動いてっていうのがもう一回イメージしてたんだけど、アジールが潰れちゃったことで序盤それができなかったから、ウーコンとナミが動けなくて、まあ、この試合では見せられなかったっていうだけだと思った。ダムアンの気持ちとしてはね、ユーミの弱点をつくつもりだったけど、アジールが早々に潰れちゃったのがもうマジで良くない。多分相当念入りに準備していけるって判断してると思うから、それはなんか監督攻めるのはマジで間違いだと思うけどね。もうなんか韓国の文化なんだろうね、選手は悪くないっつってとりあえずドラフトしたやつ攻めろっつって、優秀な監督すらも手放しちゃうの。ワード消せなかったな、ダムは。バロン前これ取られたの分かってるから、ケリーのところのワードがマジ消せてないのが問題。これでピーナッツが上から、ドランが下から、ヨネが下から、でルーラーが、もうこれもう囲まれたらマジでアグロピンポンできないんですよ。これダムアンはもうアグロピンポンできない。これもう四方八方から打たれるんで、これ四方八方から狙い撃ちなんで、ここがここのアグロ引いたと思ってこっちに下がったらこっちから狙われるから、もう陣形としては最悪なんですよ。このワードがなければテレポートするの、このトップのこのミニオンにするしかなかったから、ここがルーラーとユミだけなんで、こっちに行けたんですけど、ここにヨネが来ちゃったのがマジで最悪だね。いやチョビだな。これね、ダムアンもめっちゃうまくやったんすよ。ここまずくて、ここでヨネに一回ドグダムが仕掛けられてまずくて、で、ここの陣形になったじゃん。ここの陣形はダムアンもめっちゃいいんだよね。CC 要因持ちがサイドにいて、だけど、ちょっと遠いのが問題だよな。こっちとこっちで CC をぶつけた際に、殴れるっていう環境が理想なんですよ。陣形って。だから ここなんかはまさにもうノグリからしたら CC やってたら味方が殴れるから打ち込みたい。ぶち込んだら MF のカバーが入ってここが殴れない、このエリア殴れない。だからドラン生存できる。ショーメーカーが陣形崩して味方の元にやって、で殴れる環境になったんだけど、マジでこのここさえ倒してれば勝ってたのと、多分こっちからウコンが来れてればもっと早く間に合ったかも。ここフラッシュしてればこの辺にいて ER 打てたかも。これ勝ったと思うよな。誰しもが勝ったと思ったよ、ダムアンが。これもトビーがキャニオンの体力削ったからバロン継続できない。
the triple kill for the MF, and this should be game two. And it might have been so close for so long, but in the end, it is a clean. キャニオンの体力さえ残ってりゃ。キャニオンの体力さえ残ってれば。やばい、でもこれよく MF がおとりになりましたよ。集団戦はやっぱ強いけど、マクロのあれが良くないよね。